グリーンバインド、緑が束ねる暮らしと町、コンフォール松原、松原団地記念公園。 UR 賃貸住宅コンフォール松原は、半世紀を経て古くなった草加松原団地をグリーンバインド、緑が束ねる暮らしと町をテーマに再生した団地です。その取り組みをご説明します。対象地は東京都心から約 18km 北側にある埼玉県草加市に位置しています。都心部の人口増加に伴う住宅政策の一環で、水田だった場所に草加松原団地は建設されました。草加松原団地は1962年に管理開始、総面積 43.5 ヘクタール、総戸数約6000戸あり、建設当時は東洋最大規模のマンモス団地と言われました。団地の老朽化に伴い、2003年から建て替えが開始され、2018年に B2 街区が竣工し、建て替え事業により生み出した敷地には公共施設や分譲住宅、商業施設を誘致しました。地域課題としては、低炭素や循環型の開発事業の実現に向けた社会的な要請、建設後50年以上育まれた良好な住環境の継承と再生、そして大雨に伴う浸水対策の3点が挙げられます。それらの課題に対し、グリーンバインド、緑が束ねる暮らしと街を街づくりのテーマとしました。緑を手がかりとして様々な要素を結びつけ、街、生活、コミュニティの調和と一体化を図りました。グリーンインフラに関する取り組み内容は主に3つあります。1つ目は地区全体を結ぶ緑のネットワーク形成です。団地で育まれた環境資産の活用です。団地建設以降、約50年で成長した緑を環境資産として活用しました。建て替え前の緑道の樹木約60本を残せるように建物の配置を計画しました。建て替え後も引き継がれた緑道の木々は、夏は豊かな緑荫を作り、秋には紅葉の彩りをもたらしてくれます。緑道だけでなく、既存の樹木は保存や移植をして活用しています。街区を横断する緑道や緑のプロムナードに加え、街区を縦断する動線も整備し、地区全体を結ぶネットワークを形成しています。駅と公園とを結ぶ緑のプロムナードは、草加市の歩道と UR の歩道上空地と一体的に整備し、町全体の基幹空間を作っています。緑のプロムナードは自治会主催の夏祭りの会場として利用されています。縦断方向に連続する風の道は、隣接する民間譲渡街区での開発条件に位置づけられています。2つ目は多様なオープンスペース配置による多世代交流の場の醸成です。持続可能で活力ある街づくりとコミュニティを形成するために、新旧住民の交流空間の場として、貸し農園やプレイロット、家庭菜園ができるガーデンテラス、モザイクタイルのテーブルを設置したコンフォートガーデンなどを新たに創出しました。緑道沿いの街区の中央には貸し農園とプレイロットを設置しました。貸し農園は全ての区画が貸し出されるほど人気があります。貸し農園の近くにプレイロットを配置することで、利用する方々が顔を合わせられる交流の場となっています。1階の10個のテラスは場所ごとに3つのテーマがあり、緑のプロムナード沿いはコミュニティテラス、緑道沿いは緑荫を楽しむグリーンテラス、ガーデンやプレイロット沿いは家庭菜園もできるガーデンテラスがあります。砂場を配置したコンフォートガーデンもしつらえました。建て替え前の団地から移設したモザイクタイルをローテーブルの天板に再利用しています。小学生向けの遊び場として地面の起伏で遊ぶプレイコートを整備しました。芝生のマウンドや窪地を作り、子どもたちが自由に遊べる空間を創出しました。3つ目は総合的な雨水流出抑制施設の整備です。生活空間の中に自然の多様な機能を活用した雨水流出抑制施設を整備しています。雨水の流出抑制機能を持った自然度の高い集計地を松原団地記念公園に設置しています。緩斜面の自然護岸には虫垂植物が生育し、
多様な生物の住処となっています。草加市主催で住民参加による生き物調査が継続的に行われています。緑道沿いの50センチ程度の窪地を利用したレインガーデンにより通路の冠水と雨水流出を抑制しています。また味噌はぎなど湿った環境に適した宿根草を植栽しています。雨天時に周囲のマウンドから集まる雨水により水面が出現します。緑道を中心とした線的な緑のネットワークを形成し面や点を交線するオープンスペースによってコミュニティを形成し、いずれにおいてもグリーンインフラの要素を配置し緑が束ねる街と生活を実現しています。今後の展望としてグリーンバインド、緑が束ねる暮らしと街を継続的に目指し、 UR 賃貸住宅や公共施設だけでなく民間事業者など地域全体で持続可能な街づくりを進めていきます。地区全体で計画的に配置されたグリーンインフラとグレーインフラのハイブリッドにより今後ますます激甚化が予想される水災害に強い街づくりが進められることを期待します。市民や事業者に生物多様性に配慮したライフスタイルが浸透するとともに、水と緑の質を高め生物多様性を享受することで人と自然が共に生きる街、草加を実現することを期待します。ご清聴ありがとうございました。